皆さんこんにちは。岩手県立大学さんさ踊り実行委員会です。現代さんさは現在8月に行われる盛岡さんさ踊りのパレードに向けて練習しています。盛岡さんさ踊りでは100名以上での参加を予定していますが、本日も過ぎる前では3年生のみの披露させていただきました。いかがだったでしょうか。ありがとうございます。この後、滝前広場で演舞を行った後に参加型の和踊りを行う予定なので、お時間の都合合う方はぜひ私たちと一緒に踊ってください。この後もさんさ踊り披露させていただきます。最後まで楽しんでいただけると嬉しいです。